イ与ダムとことの尾岳。周辺は、みかん畑と水田が広がる長与川は、大村湾南岸のことの尾岳西陸を流れ、長与浦に早速に急河線である。流域は、長崎県西園木郡長与町に属し、川に沿って住宅地や田畑が広がる。大村湾南岸のことの小学南側斜面を水源と、する。原流部は、丘陵地で、 森林の間にみかん畑が広がる。源流は南へ流れ出すが、昭和60年にはここに長与ダムが完成した。長与ダムを出た水は本川内地区の谷間に入り、川は水田の中を南へ流れる。峰里で東から流れてくる平木場川と合流した、あとは田園地帯の中を大きく蛇行しながら、西へ流れを変える。吉宗郷、長与駅付近の谷を抜けると、 川は北西へ向きを変え、両岸も田畑から住宅地に変わる。長与中心部の住宅地の中で右岸から南田郷地川、左岸から高田川、右岸から丸田川の順に支流が合流する。また、この付近では複数の世川口近くの斎藤号では、河川内は小型漁船の船だまりとして利用される。右岸は住宅地だが、左岸は再び田畑が広がる。 河口の両岸は、長与港として利用され、埋め立て、春節が進んでいる。平木場川長崎市との境をなす、長与町南東部の丘陵地から陰川内、平城地区を流れ、峰里で長与川に合流する。流域は、水田やみかん畑が多い。灌漑用とため池の藤の胸邸がある。高田川百合や、高田里を流れ、えのきの花で長与川に合流する。 流域は森林に囲まれた狭い谷で、田畑と住宅地が混在する。流路はほとんど三面五岩で固められている。南田郷地川、丸田川ともに、長与町中心部の丸田学南西側斜面を水源とし、丘陵地を西へ流れ下って、長与川下流域で合流する。流域は、田畑と住宅地が混在する。鉄道、道路高田川、長与ダム、 長与川上流部に昭和60年に完成した多目的ダム。包み高36メートル、包み長,長171メートル、収水面積1.8平方キロメートル、総貯水量60万立方メートルの重力式コンクリートダムである。周辺は森林やみかん畑に囲まれるが、ダムの下からは水田になる。 ダム管理事務所の横には、地権者による、記念碑が立つ。また、ダム両端に表示された、長崎県、長与ダムの文字は、長与小学校の児童が記号したものである。長与港長与川川口の港。漁船などの停泊地として利用されるほか、長崎空港行きの航路がある。さらに、港周辺は、長与北小学校、グラウンド、体育館、工場、 万久しバス発着所などもある。江戸時代後期の観学者、第三洋は長崎へ向かう途中に、大村湾を船で渡り長横港に上陸した。長横港を読んだ漢詩、地大村船、低長横巨町三崎十里の看板が、長横北小学校近くの川辺にある。長横川とその支流は、昭和57年の長崎大水害で氾濫したこともあり、 流域のほとんどで両岸が湖岸で整備されている。特に下流部は川幅拡張、川土掘施も大規模に行われている。平木場川上流の藤の棟、筒見周辺は自然がよく残り、筒見は日本引きガイルの産卵場にもなっている。ただし筒見の中は大口バスとブルーギルが持ち込まれ繁殖している。両岸に水田が広がる中流部では、 護岸内の河原に、ジュズダマアキカサスゲネコヤナギなどの植物が自生し、水中には、カワムツオイカワギンブナド銀コカワニナサワガニスジエビなどが見られる。ただし外来種としてオランダガラシやスクミリンゴガイなども見られる。下流部では、川の国志策により、住宅地と川は高い護岸で隔てられる。それでも長与町役場前では川辺まで降りることができ、飛び石も作られている。 ここでは放流された西木鯉やミシシッピやカミミガメがいるが、追川ドンコ東ヨシノボリなどの在来魚もおり、サギや白石霊などの鳥類も見られる。ただし下流域は複数の石があり、海水の流入は斎藤号、三浦橋付近の石までに限られる。このため海から遡上する投資、海遊性の水生動物は少ない。ありがとうございます。